関係省庁から都道府県市町村への先遣隊の派遣、電源車の確保、自家発電施設の燃料確認、補給など、台風15号の経験も踏まえた具体的な対策を含めて確認をし、各省庁に対し十分な事前の備えを指示したほか、台風の暴風域に入る可能性がある都道府県にも同じ内容を保護周知しています。菅原経済産業大臣は電力会社に対し、大規模な停電の発生に備えた最大限の体制を取り、正確な情報発信に努めるよう要請しました。東京電力、あるいは中部電力、関西電力、東北電力に対しまして、速やかな停電復旧に向けた最大限の体制の確保、そして住民目線での復旧情報の発信に取り組むように要請をしたところでございます。このうち東京電力からは、先月の台風15号による停電の復旧に時間がかかったことを踏まえ、他の電力会社の協力を得て、前回を4000人上回る2万人規模の体制で対応に当たるという報告を受けたということです。総務省は昨日夕方、幹部会議を開きました。安全安心を確保するために気を緩めることなく、それぞれの取り組みをしっかり進めていただくようお願いいたします。高市総務大臣は、被災した自治体から応援職員の派遣要請があった場合には速やかに対応することや、各自治体が避難情報や被災状況を確実に伝えられるよう、情報伝達手段の確保に万全を期すことなどを指示しました。そして